どうもこんにちは。今回はウェールズ公国について解説します。ウェールズ公国は1216年から、イングランド王国に完全併合される1542年まで存在した国です。国旗と国章はこちらです。面積は約2800平方キロメートルで、現在のウェールズと同じ面積であり、四国と同じくらいの面積である。公用語はウェールズ語である。そして首都はアベルガルスケリンである。ローマ帝国から独立した後、ウェールズには小国がたくさんあった。そしてそれらの国はグウィネズ王国、ボーイス王国、デハイバルス王国などの国としてまとまっていった。1066年には隣国のイングランド王国がノルマン朝に征服され、ノルマン朝はウェールズも支配しようとするが、それはうまくいかなかった。そして13世紀、グウィネズ王のダイルウェリンがウェールズに覇権を伸ばす。1216年にはアベルダビの会議でダイルウェリンがウェールズの支配権を獲得し、ウェールズ公国が誕生する。2年後の1218年にはイングランド王のヘンリー3世が、ウスター条約において、ダイルウェリンのウェールズ支配を認める。1240年、ダイルウェリンの後を継いだダフィズ・アプルウェリンは、ウェールズ公を名乗り始める。1244年にはバチカンもウェールズ公の称号を認める。その後、ウェールズ公のサウェリン・アプグリフィズは、ウェールズのほとんどを支配することに成功する。それを見て1267年には、イングランド王国もモンゴメリー条約でウェールズ公の称号を認めた。しかしこの条約によってウェールズ公国の宗主国はイングランド王国になってしまい、ウェールズ公国は独立を失った。そして15年後にはウェールズ公はイングランド王国によって処刑されてしまう。それから240年後の1537年、ウェールズ公国はイングランド王国に完全に併合されたのだった。以上でウェールズ公国の歴史解説は終わりです。イングランド王国はウェールズを完全併合した後、エリザベス朝が始まり、黄金時代が始まる。イングランド王国はエリザベス朝によってどのように成長するのか。また、イングランド王国に併合された後のウェールズは一体どうなってしまうのか。この動画の続きであるイングランド王国の歴史、ウェールズの歴史は画面をタップする、画面右上のボタンを押す、概要欄から見るなどの方法で見ることができます。ご視聴ありがとうございました。冬、青。